出雲大社の地下の層、謎の神音を聞いた巫女の末路。出雲大社の本殿の下には誰も入ることができない地下構造があると言われています。公式な記録はほとんど残されていません。しかし江戸時代の古文書にはこう記されています。地中五段、光なし、音あり。参拝客には聞こえないはずの鈍い振動。神官たちはここは天と地の境とだけ語りました。その理由を聞いても語ろうとする者はいませんでした。そして幕末禁じられていた地下へと入ったとされる人物がいます。名も残らない一人の巫女。彼女の走り書きには最深部で心臓のような音がしていたとだけ記されていました。3日後彼女は声を失い姿を消しました。それ以来地下の調査は許可されていません。封印は破られていない。ただ心臓のような振動だけが今も続いています。あなたはどう思いますか？